はい、どうも、一年そばです。今日はね、ついに養生解放していきましょう。今日は DIY やっていきますよ。
とうございました。はい、じゃあ全体を見ときましょう。はい、こんな感じね。水やりしてざっとね、まあ丸葉はいいんじゃないですか、綺麗に植えられた。あとは水やりをしっかりやっていく。あれから、芝生は2平米用意してたんですけど、ちょっと足りなかったんで追加でメルカリの訳あり商品を買いまして足しました。丸葉も綺麗になって、シルバーリーフ1本ぐらいおしゃれで、ここには今レッドスターで、今この横にマホニョンコンフューサーね、植えようと考えてます。で、一応3平米したけど、メドはね、いっぱいあって全然足りない。また流れると思うし。はい、こんな感じ。綺麗ですね。いい感じ。今日で約10日目ぐらいかな。ね、いいですね。丸葉もいい感じに紅葉してます。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。